この間電車乗ってたらですね、普通に何もしないでたんですけども、いや急に隣のおばあちゃんが大丈夫大丈夫ってどういうことか意味ない CD だけあって後半戦なんか震えたの。いや普通に座ってただけだ。いいよいいよ、見えたんだろうな。医者行け医者行け、保険証持って、はい、ないや大丈夫練馬区の中島光一くん。中子ワイン工場の中から聞こえてきそうな言葉ベスト3です。第3位、ブドウ踏みの大柄女の声踏んづけてやる踏んでないと思うよ今は2位、俗ブドウ踏み大柄女の声キュッキュッキュッ小松緑さん。ワイン工場の中から聞こえてきそうな言葉1位、テイスターの声。あいつなんかあいつなんかあいつなんか飲み干してやるわ。一週ごとに天狗になってる。本当にね、一発や。驚いたよ、俺は、初めて見たあんな人。いや、今はどうか、その時だよ。どうも、よろしくお願いします。あ、坂井さん、よろしくお願いします。二週目。あ、どうも。三週目。あ、元気？嘘みたいだった。七星の里見高野くん。里高野！ハローちゃんのお尻が訴えていること。ベスト3。3位。みんなで呼ぼう。呼ぼう、何呼ぶんだよ。第2位。ドラにセイエス。意味がわかんない。何がセイエスだよ。お尻がセイエスって言って。何がさ。ハローちゃんのお尻が訴えてること1位。バロン。どうでしょう。何だよ。何だよ。これあげよう。分かんない。おかしいね。そうですよ、またえもんくん。まる。よくありがちな生活の一場面ベスト3です。3位、一般家庭。あっ。うっかりグラス割っちゃう、うん、ありますわね。それももうね、そういうのない。いいものから割れるでしょう。そうなんだ。ね、大事にしてるもんほど。そう。なんでだろうねあれ。あれもらってさ、どうでもいいのがずっとある、ね、あるのすごいんだこれは。いいもんもらっちゃったで、ね、買ったんじゃなくて、ね、もらったもんが多い、ね、あこれいいじゃない、バカだよこれ、ちゃんと洗おうなんて思って普段あれやらないことするからずっとパリン。2位、さんまさんの家。あっ寝坊して慌てて仕事に向かうからよくありがちな生活の一番目です。1位です、水野晴郎ちゃんの家。あっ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 ちょっとマカちゃんの一回聞きたいな。もうどうしようやっぱり最初から聞かないから分かんないかな。音から、ね、3位から聞かないと分かんない。3位から聞かないと、もうだからただ行くよ、うん、よくありがちな生活の一場面ベスト3。第3位、一般家庭。あっ。第2位、さんまさんの家。あっ。1位、ハローちゃんの家。こんなポイントある声で言わないよってペシペシあーだよ普通。作者は説明不要って書いてある。あ、分かんない分かってるでしょSM やってんだよ。ねえロビー、まあな、わかるよね、人に迷惑かけてないからいいじゃん。何も言ってないね、あの、シって一回腫れた時に次塩を振っとくんじゃない、ムチに。塩でちょっと痛い痛い、うん、そう、塩ならあの可能とかしないから。それであの服は全部寝てるけどソックスだけ履いてるね。どうも失礼いたしました。文京区石川正和くん。石川さん。女優加藤豪さんの寝言。もう間違ったんじゃないか。女優じゃない。豪って強そうな名前だろ。女優
加藤豪さんの寝言です。3位ハニーフラッシュ、変わるわよ。キューティーハニー、恋人に欲しい。俺も2位いやね、もうこれ加藤豪さんの寝言だよ。1位です、だって年頃なんですもの、分かって。ひどっす。2位が聞きたいな。2位ね、2位聞こう。加藤豪さんの寝言の2位です、いやね、もう。ラビー、ラビーこういうの好きでしょ。いいね、いやね、もうとか言われた。いいね、ね、その後もすぐ唇塞いじゃう、文句言わせないために。もう一回言って、いやね、もうって。ラビーのこのこと、もう、ね、いやね、もうって言われたらどうすんの、唇を。いやね、もう、うん、臭いじゃうの。でもそれまた言われるよ。もうそれはその時にはもう違う、いやね、もうなの。感度で勝負です。うん、うんって、うんって郵便番号1-8066 TBS ラジオ小崎電話でお待ちしてます。小崎で、わー、今日の歌のゲストは迷った男隊の皆さんです。目覚めす男のミレン歌、どうぞ。君と別れて3ヶ月、君が使った歯ブラシはまだ捨てられず持ってるよ、君が残したコーヒーはまだカップごと取ってある、君が着ていた T シャツはまだ洗わずに置いてある、君が入ったお風呂の湯まだバスタブに入ってる。汚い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 汚